ネネの大好きなスヌーピーを紹介したいと思います。スヌーピーの神様ありがとうございます。夏ということでレッツゴーハッピーキャンプを紹介します。あとスヌーピースクイーズも紹介します。皆さんは夏休みにキャンプ行ったりします？じゃあまずスクイーズから紹介します。パッケージはこんな感じです。犬小屋本当のここにスヌーピーって書いてある。スヌーピーって書いてあってかわいい。プルプルしてる。ここちゃんと寝てる感じが。かわいい目が。これは食べ物じゃありませんって書いてあります。でここにちょっとスヌーピーが縛られているのでちょっとかわいそうです。早く解放してあげます。匂いなんかどう？匂いプニプニしてる。匂いはスヌーピーの匂い。スヌーピーの匂いじゃない。取れた。お、解放できた。あ、もう出るんじゃない？はい、おー、やった。解放できた。かわいい。え、プニプニ。後ろがちょっとへこんでる。それって伸ばせる？伸ばせる。うわー！ちょっと伸ばしすぎたらちぎれそう。ビヨーン。顔つぶしたら可愛いんじゃない？顔をつぶす。行きましょう。かわいい。これ、ね、これ新しい新キャラにできるんじゃない？見せて。やばい。天国やん。スヌーピー天国。次はレッツゴーハッピーキャンプを紹介したいと思います。こんな感じです。こんな8種類あってとても可愛いです。ちゃんとスヌーピーもここにあって可愛いです。おー、並べるとこんな感じです。お肉とか魚とか超リアル。逆です。あ、逆？あれ？どこだ？すごい。ここだ。美味しそう。食べたい。ダメ。あー、私のもの。あ、じゃあ、欲張りはダメだよ。え、それってあれじゃない？だい。あの、え、砂。え、すごい。砂。石が入ってる。あ、こっちが木か。木ってことや。木で、こっちが砂。あ、取れた。これは、なんかわかんない。予想は、1番。1個目せーの。うわー、キャップ。あ、え、すごいすごい。魚。タレもちゃんとある。ほら、タレもちゃんとある。え、タレ？え、てかスヌーピーの絵じゃん。スヌーピーの、ね。あ、これ焼くところ。うん、スヌーピーのところ。スヌーピーの顔。え、かわいい。2個目。あれさ、2だわ。2番だと思う。全然違うよ、みんな。みんな全然違う。6番、8番。8番。え、本を読んだらお休み。あ、開けてった。かわいい。あ、本とか超リアル。あ、テント。テントもふもふ。あ、スヌーピー。テントって硬い？硬い。あ、ちょっと柔らかい。次は一気に全種類開けていきたいと思います。完成しました。かわいいマシュマロ焼いてる。Thank you.
ということで、ねねの大好きなスヌーピーグッズを紹介しました。スヌーピー好きにはたまらない商品となっています。さようなら。ワン。最後まで見てくださりありがとうございます。もうすぐチャンネル登録300人。フライング企画として夏休みの最後の方でプレゼント企画をしたいと思っています。イエーイ。ぜひチャンネル登録、グッドボタン、コメントお待ちしています。